オリ茂シゲコは日本の歌手。本名は伊藤・シゲコ。東京都目黒区出身。10代の頃は同様歌手としてリーガルの専属として活躍。東洋音楽学校を卒業後、歌謡曲歌手となるべく当時有名であった大村農商歌謡学院の門下となり、大村の紹介により、宮古忠子の芸名で1947年にキングレコードからデビュー。芸名の ただ子は、死である、大村農商の、農をいただいたものである。ヒット曲には恵まれなかったものの、木下圭介監督の小畜映画、女にレビュー歌手として出演し、劇中で、ベニバラルンバを歌っている。1948年1949年、先輩歌手である、林伊の勧めもあり、芸名を、本名の旧姓である、折井茂子に戻して、 コロンビアに移籍し、安南ンンフネで再デビュー。1952年にようやく、小畜映画、カルメンジュンジョースの同盟の主題歌で脚光を浴びることとなる。正当派歌手が経営演され始めていた時代、オリーシゲコの名を不動のものとしたのは、やはり同年に開始された連続放送劇、君の名は、の主題歌をレコーディングしたことによる。放送では、当初、 声楽家、高柳双葉が起用されていたが、コロンビアからレコードが発売されるにあたり、折に白羽の矢が立った。折自身は、レコーディング後に、胸部疾患を患ったため、彼女の歌声が、ラジオ番組の主題歌として放送されることはなかったが、翌1953年に発売されたレコードは、番組の人気に支えられ順調に売り上げを伸ばした。さらに同年に、君の名は、 が、岸士子、佐田掲司主演で松竹により、映画化され、主題歌として使われると、この曲は、空前の大ヒットとなり、総計110万枚の売り上げを記録した。続く、映画、君の名は、の第二部主題歌、黒よりの歌、佐田掲司とのデュエットである、第三部主題歌、君は、遥かなもヒットし、織井茂子は、全国的なヒット歌手として、スターダムにのし上がった。 NHK 紅白歌合戦に計6回出場している。昭和30年代は、船村徹作品に新境地を乱し、東京無情、夜が笑っているなどのヒットを飛ばすが、結婚したこともあり、徐々に一線から退いていった。しかし、昭和40年代半ば頃からの夏メロブームで、復活。懐かしの歌声などのテレビの歌謡番組でも、 往年のヒット曲を多数披露した。昭和47年には、ザベンチャーズの作品を歌ったアルバムを発表し、話題をさらった。長年東京でクラブを経営していたが、バブル崩壊と共に閉鎖。平成に入ってからも、昭和歌謡大全集や、年忘れ日本の歌などに定期的に出演し、亡くなる直前まで活躍した。1996年1月23日に、 水蔵腫瘍のため死去した70歳没1995年12月31日放送のテレビ東京年忘れ日本の歌が最後の仕事となったありがとうございます